まあ今日はデュオで楽しんでます。いつもの東屋です。昼からやっちゃってます。よろしくお願いします。やります。ああ、美味しい。完成。こうだからな。ガーリックスライスいきましょう。まあ男の子の週末なんでガーリックスパイスもいっちゃいます。クラッシュして。ブレスメンさんも。完成です。雑学大事よ。美味しい、ビールも美味しいし、次パスタも出てくるよ。最初はサラダでした。なんか健康って感じだもん。俺の得意サラダ、ここが借りてるあれだから、最後にやればいいから。いきます。お口に合うかな。胡椒強くしとくな。ビールに合うから。わかります。うまい。パスタ作ります。塩入れます。まあ適当に。胡椒。はい、胡椒入れます。よいしょ。胡椒たっぷり。ビールに合う。使いましょう。かぶちゃうんで。いきましょう。こっち作る。これ作る。これ作る。こっちが。あ、もう同じ。